大西洋カマイルカは、クジラモカハクジラ目モクマイルカかカマイル家族に属するイルカである。北、大西洋の艦隊から温帯にかけた海域に生息する。大西洋カマイルカは、カマイル家族の中では、やや大きめの種類であり、生まれた時は1メートル強、成熟すると、オス2.8メートル、メス2.5メートル程度。 体重は 250kg から 280kg 程度にまで成長する。オスは7年から11年、メスは6から12年で生成熟する。妊娠期間は11ヶ月で、育児期間は1年半である。寿命はオス22年、メス27年程度である。体制をカマイルカの際だった特徴は、背びれの後方両側の白色あるいは単行色の模様である。 この模様は他の種類のイルカやクジラの模様と比べて独特である。その他の部分は他のカマイル家族のイルカと同様に顎、喉、腹面は白く胸びれ、背びれ、背中は黒か濃い灰色である。くちばしから目の上を通って尾にかけてまでの明るい灰色の筋があり、その筋の上の背びれの後には白い模様がある。群の大きさは海域によって異なる。 カナダのニューハンドランド島周辺では60頭程度の群を作る。アイスランド東ではもっと小さい群をなす。主食はニシン、サバ、イカなどである。活動的なイルカであり、人間の乗るボートに近づいてくるが、花白かマイルカやマイルカほど積極的ではない。生息数は20万頭から30万頭である。食用に際しては頸部を切開し血抜きを行う。 デンマーク領、フェロー諸島では伝統的に食用とされている。ありがとうございます。